開幕戦以来勝利から遠のいている桐蔭横浜大学対今節が今季初試合となる順天堂大学のハイライトシーンをご紹介いたします。実況は学生幹事の上田良太郎です。さあまずはこちらのシーンから、ワンタッチでフリック、大森、白井、最後は大森の右足のシュート、しかしキーパーナイスセーブです。続いて43分、桐蔭横浜大学のカウンター、篠原から外の松本寛太へ、松本が中へ折り返し、最後取り替えですが、順天堂大学ここは体を張った守備でピンチをしのぎます。エンド変わって54分、大森のこのボール一度クリアされますが、最後は杉山直弘、しかし大きく枠を外してしまいます。59分のプレーは先日水戸への加入を決めた三国から、最後は杉山、しかしこちらも枠を捉えきれません。64分は桐蔭横浜大学の攻撃、取り替えから篠原、落として最後は岩下、しかしこちらも体を張った守備で順大ピンチをしのぎます。こちら和製ピルロこと木島から小林へ、しかし小林のシュートは相手のブロックに当たって枠を外れてしまいます。88分は鏡が落として、山形の相手の松本のこのシュート、そしてアディショナルタイムはなんと6分の表示です。アディショナルタイム5分、キレキレのドリブルが持ち味の井出がここでターン、そして外の松本へ、しかしこのクロスは誰にも合わせられません。0対0で試合終了かと思われたその時、このプレーで山田が倒され PK を獲得します。キッカーはその山田、これを左隅へ冷静に決めて、桐蔭横浜大学試合終了間際に掴んだ劇的弾で開幕戦以来の勝利を飾っています。順位の確認です。今回勝利した桐蔭横浜大学は順位を3つ上げ6位に、順天堂大学は最下位となっています。次節の案内です。8月9日日曜日15時から桐蔭横浜大学対筑波大学の試合が YouTube にて配信されます。同時刻、明治大学対順天堂大学の試合は JNETTV にて配信されます。 YouTube チャンネルの方ではぜひ高評価ボタンを押して、ライブ配信中のコメント欄で関東大学サッカーリーグをお楽しみください。